か思ったきっかけとかってあるんですかね。年齢重ねることも心臓負担やっぱかかってきてると思うんですよ、呼吸によって。もう放置したら40代で今こんな状態だから50代で年齢重ねてるから経費がひどくなって車の運転もできなくなるし、人もね迷惑かけちゃう可能性もあるんで、それでちょっともう受けようと思って。人のためにもなりそうですね。そう。